紹介したいアイテムがあって、よし食った。夏のねタチウオ。視聴者余ってますか。なんか大阪の味になる。はい、おはようございます。村岡正則です。今日はですね、東京湾のボートでタチウオ、あわよくばさわらという感じでやってきました。ここは万津干潟の沖合ですね。18メーターとか20メーターってとこなんですけど、今魚探反応見つけたんで、ここで早速やってみようと思います。一昨日台風が東京湾、直撃じゃなかったけど台風が通って、それなり雨と風でしっかり水が混ざったんで、ちょっとはね活性が上がるかなということで期待してやっていきたいと思います。栗さんも、栗さんです。おはようございます。よろしくお願いします。はい、美味しいタチウオ、なんかね朝晩に夏はでかいタチウオがいるんで、1メートルオーバーのねタチウオ狙ってみたいと思います。2本釣ればいいかな。今日明日のおかずをキャッチしたいと思います。今日ですね、ちょっと紹介したいアイテムがあって、2024年の9月末かな発売予定のジョルティの重いバージョンですね。でジグヘッドで 45g と 55g が発売されます。でワームが 10g ぐらいあるんで、これは 55g ですね。針も全部ついた状態で、ちっちゃいブレードがもう標準でついてくるという、こういうルアーを発売したいと思ってます。浅場のタチウオにすごい有効なんで、今日はこれで取ります。で今風で船が流されて自分の後ろ方向にどんどん流れてるんで、下に落として上げて下に落としてってやっても、どんどんポイントは後ろに下がってる状態ですね。ジョルティは当然ジグヘッドが重くてワームが後ろについてるルアーなんで、沈む時は頭を下に沈んでいきます。で上がる時はジグヘッドにねラインがつながってますから頭が上がるので、ただ巻きでも食うんですけど、できればこうふわふわさせて、その切り替わるタイミングで必ず一度水平姿勢になるんで、その水平姿勢を作ってあげて、ほら当たった、ふわふわって一瞬上に上がって横向くような姿勢を作ってあげるとバイトが出るんですね。今ボトムから5回ぐらいかな、しゃくったとこでそんな感じになりましたけど、何だったかねバイト。特にワームは切れてないから、タチウオだ。スパッとこう噛まれました、ケツ。栗さん、タチウオの歯型をゲットしました。マジですか。魚探反応当て直します。いい朝日。幸先よくバイトは取れたから続けたい。外れてた。ホールだったね。サワラっぽかった。タチウオじゃないわこれ、引き。残念。びっくりした。ラインが加速していくから何が起きたのかと。今ポールでサワラでしたね。ボディのど真ん中がズバズバにやられてる。大体ね落としていくとスピードが緩んでいくんだけど、なぜか加速していくんで、これ魚かなと思って止めた瞬間ゴンって入ったけど外れちゃいましたね。それでフックアップしたらよかったんだけど、ただまだね8月なんでサワラが美味しくないんですよ。本命はタチウオ。釣りとしてはサワラも釣っときたいよね。魚探反応はそこから5メーターぐらいのとこ中心に10メーターぐらいまで反応だらけなんで、基本下の方かなやっぱり。そこから何巻きかしたあたりで、上に上がっていく時にゴンってバイトする時が多いんで、もしくはジョルティなんかだと上げた状態から送り込んでいくとジグヘッドが下に沈みきれないスピードでこうゆっくり沈めていく感じでやると水平のまんま沈んでいくんで、上げた後その状態作ってゆっくりキープしてると非常にこう食べたくなるタイミングなんだよね。それでバイトは取りやすかったりしますね。ボトム取ってただ巻きでも下に泳いでいく魚は頭が下だし、上に向かって泳ぐ魚は頭が上なんで不自然ではないですよね。単純に上げ下げだけでも食います。盆明け後最初のね兆候ですけど、なるが平戸行ってたんでしょ。平戸っていうのは長崎県の一番西の橋の平戸。釣りしにしすぎた。夜中に帰ってきた。死んでましたね。らしくった。なるのお話フィッシング。クリサータチウオ来た。ちょっと抜き上げるんでボチャンが怖いんでタモで後ろサポートしてます。
よしよしよし。来ますよ。お、いいサイズだ。いいサイズ。おお、ドラグが出る。取っちゃおうかな。よし。よっしゃ。まあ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 だね。大きいサイズではないけどね。イエイ。やったやったぜ。ー。これが美味しいんですよ、夏のね、タチウオ。へいへい。幸先よく1本目。90センチぐらいかな。もっとでかいのね出るんですけど、思ってたのの中くらいサイズ。でもこいつで今日は美味しく食べるデーなんで締めちゃいます。タチウオも血抜きしなくても美味しい魚ですけど、しといた方がより美味しくなるので、エラの付け根を2番目のエラの付け根をピッと切る方法が最近流行り始めたんで、自分もそれやってます。なんかすごいよく抜ける気がする。なるのお話メソッドでしたね。じゃあ2匹目狙って。このジョルティの重いのはタチウオ以外やったらどんな状況で使いますか？一番釣ってんのはね、ターポンなんだよね。当たった。乗んなかった。基本的には中層より下のレンジの魚は何でもいいと思うんで、根がかっちゃうような場所だとトレブルフック2つだから根がかり注意だけど。お、なんだ。待って、食ったなんか糸が噛んでて、それを取ろうと思って手でやってたらいい誘いになってたようです。よし、これもいいサイズだぞ。抜けた。残念。結構でかかったと思う。1メーターオーバー。あれ、さっき噛んでたとこを難なく通過してった。こんなことやってたら食ったけど船が流されてるから何もしなくてもちょっとお尻下がった状態かな、ゆらゆら引っ張られる状態だし、ちょっと竿で動かせば姿勢がね変わるんで、今はねもう反応がひっきりなしに上に行ったり下に行ったりしてるんで、ボトム取って上げてきて落としてあげてってやってるうちにどこかで合うって感じだよね。最近のね東京湾の釣りってブレード系のジグで TG ストライクとかブルブルもメタルシャルダスとかがあるけど、それで結構速い釣り、巻きの釣りが多いんだけど、意外とスローに誘ったら食わせられるっていうのをやりたくて、ジョルティ30に重りつけてやってたりしたんだけど、まあやっぱ重いバージョン出そうよってことで 45g と 55g のジグヘッドで、だからジョルティ55はワームつけると 65g ぐらいになるんで、45と55は専用のワームです。だからジョルティの30と22と15が同じねワームなんだけど、それとはまた一回り大きいんで、ジョルティの45用のワームは1インチ長いので、その1インチ長いワームで 22g とかにつけるとシャローが引ける。ワームが浮き上がりがいいんで、だから 15g にそのボディつけるとめちゃくちゃゆっくり引けるジョルティが作れたり、ワームサイズが変わるんでバリエーションが一気に増えるこの45の登場だね。規定とかで 45g だと相当投げられるのと、投げた先でその一瞬水平を作れるっていうのかな、でふわふわさせられるっていうのと、水平になってちょっとお尻下がってそれでも泳いでると思う。プラス引っ張られてくんでだんだん上がっていくと思うんだよね。後ろにどんどん引っ張るから止まってるようだけど、多分同じ水深に行くはずがないんで、だんだん上に上がりながら引っ張られてるから、やっぱ誘いにはなってるよね。やっぱゆっくりでも食ってくる。まあそれがやっぱジョルティワームのいいとこだよね。ちょっと血抜き終わった。タチウオは怪我するんでハサミで切っちゃいます。内臓も出しちゃいます。全然餌食えてないね。この調理の速さが魅力よね。でクーラーに入れて持って帰る。めちゃくちゃ帰ってからが楽です。入れて、はい OK。 引き続きまだプロとばっかりなんでグローカラーがなくて、今日すごい濁ってるんで下の方真っ暗だと思うから、グロー系ワームでこの釣りできたら絶対強い。で最近魚の保存もキッチンペーパーとか鮮度保持ペーパーで包んで冷蔵庫でねこう1日2日寝かすっていうのが主流になった
この10年だと思うんだけど、最近いろんな魚系の YouTuber の人見てると、シートが水分取りすぎて身をパサパサにしちゃって美味しくなくなるっつって、だからドリップが出すぎる状態だったらペーパー有効なんだけど、いい形で締めてさばいた魚だったらドリップは出ないから、サランラップ直接がいいっていう主張してる人たちがいて、それは確かに理にかなってるなっていうのと、その主張を受けて同じ魚をさばいて確かめてる YouTube の人たちがいて、でその人たちが言うのはクッキングペーパーなしの方がこうみずみずしくて美味しいんだっていうんだよね。やっぱそういうもんかなと思って、自分もちょっと一回ヒラメとマゴチで確かめたら、ああいう白身魚はそんなにドリップが出ないんで、キッチンペーパーで包まないの方が美味しかったの。もう3日目とか明らかにもう身の柔らかさとか熟成度が素晴らしくておすすめです。なんか最近何でも包んじゃう。確かに包んでパッサパサなるんだよね。これドリップは出てないからなんか鮮度は良さそうなんだけど、じゃあそれが美味しいのかっつったら結構微妙だったんだなって気づいた。当たった当たった。ああ、うわー、コッコッコってきたけど。クリさんのそのシャツは何？ジャイアンツの。岡本のね。巨人ファンだった。子供の頃はうん。なんで持ってんの T シャツ。抽選で当たったんですよ。抽選で。なんで応募したの？年間シートみたいなのあるから。うん。会社の年間シートのね。で抽選で。なるほどなるほど。ほんまに欲しい人が当たらなあかんやつ。そう。それ言われた。年間シートいいな。うちも復活しようかな。うちらの世代の巨人ファンと阪神ファンの対立はすごいんだよね。もう野球場はね、巨大なビアホールだと思ったら楽しい本当に。ビールの売り子さんたちもなんかアイドル化しててさ、もうファンクラブみたいなのもあったり、その年間シート持ってるような人たちだともうお互い顔も知り合ってるから、その子からしか買わないとか、そういう世界があるらしい。うちの会社がどうなるか分かんないぐらいの小さい時に恵比寿ビールで札幌さんにすごい大きな仕事もらって、うちの会社すごい一息ついたから極力こう恵比寿ビールを買うようにしてて、なかなか来ないんだよ。エンジ色の恵比寿ビールの売り子さんは数が少ない。すごいもうほぼなくなってぬるくなってきたビールを飲み干さないように我慢しながらずっと恵比寿を待つんです私。キリンの一番搾り黄色い売り子さんが圧倒的多いよね。顔採用なのは間違いないんだけど、雰囲気っていうかオーラっていうのかな、そういう女性のタイプも各社ちゃんと極力こうイメージがあって、恵比寿はすごい清楚系の人が多いの。アイドルで言えば乃木坂系みたいな人がすごい多くて、キリンはこう明るい正統派ギャル、可愛らしいなんかアイドルみたいな子が多いけど、でも誰が見ても可愛い子はさ、もう右手だ1000円札が飛び出てんじゃん。折りたたんでさ、どう思ってんのか知んないけど、あれ2、3万円を持ってると思うんだよね、こう挟んで。すごいあれは。でも私は性格的にそういう人は努力でそれを掴んでるから素晴らしいんだけど、自分がいなくてもね稼げるんで、あんまりさお客さんがついてない人買ってあげたくなっちゃうんだよね。水深18メーター、反応バッチリ。マインドがいいんだからちょっと激しく動かしてもいいんだろうけど、切られそうだよね。なんだかんだ当たりは多いのは間違いないんだけど、決定的にバイト取れる引き方っていうのはまだ見えてないな。よし食った。よし気持ちいいタチウオです。ずっしりとゴッゴッゴッって下から噛みついて、クリさん頼みます。クリさん来た来た来た、いいサイズ。あ、お願いします、お願いします。はいよっしゃー。ナイスバイト。ジョルティ丸飲まれっぷりがやば。いいんじゃないですかってハマさん見て、ハマさんご機嫌な時だいたいいいんじゃないですかを5回ぐらい言って、うわ丸飲みだ。丸飲み締めになってますね。違う。はい、ちょっとだけサイズアップ。エラ切れてるんでこのまま血抜きさせます。さあ私が食べたい分は確保しましたよ。はい、じゃあ今日はムニエル作
作りたいと思います。結局2匹で終わっちゃって、あの後全然だったね。ナルが1本つって、クリスさん残念ながら0で終わっちゃって、じゃあまず3枚おろしですね。じゃあ綺麗。裏側も背骨側に骨に沿って中にだんだん入れてって、この背骨に当たる音が気持ちいいんで、いい感じ。はい、さばき終わりました。まあこれぐらいあればいいよね。まず塩コショウをしておろし、はい、もうちょっと塗るとめちゃくちゃ風味が良くなるんで、皮に切れ目を縮むんで小麦粉をつけて、じゃがいもはもう茹でてあるから、崩れないように、油は何でもいいんですけど、オリーブオイルが今目に入ったんで、オリーブオイルでこれ重ねて焼くとステーキみたいに分厚くなって、タチウオもヒラメとかぐらいの感じのボリューム感があるのと、スライスチーズを挟むと子供がめっちゃ食べます。いいですね。意外と火が強い。きつね色が理想ですね。いい感じになったところでバターを入れます。うわバターはしっかり。やばいやばい。吸わせます。かけながら。さあ、出来上がりそうなんで、ご飯を。デカ茶碗。味噌汁はわかめの味噌汁ですが、特にこだわりはないです。はい、それでは出来上がりです。ああ。美味しそう。美味しそうな。ちょっと骨付きだけど美味しいところ。はい、それではいただきたいと思います。これにソースかけて食うのが大好きなんですけど、へえ。いつも母さんにせっかくの料理が台無しじゃねえかとながらも、ああ、美味しそう。めちゃくちゃうまい。やっぱムニエルだな、あっちは。ふかふかですか？うん、ふかふか、ふら、パリパリ、皮が。うん。大きいんだよね、今年の朝晩の中が。幸せです。ね。いただきます。では。ああ、すごい。もう視聴者余ってますか。うまいでしょ。美味しい。しかもちょっとだけニンニクも効いてて、ちょっとスパイシー。バターがたっぷり。わあ、これはやばいですね。これもご飯止まらないやつですね。はい。ご飯が進むシリーズです。うん。ご飯が進むシリーズだ。で、この自家チャーハン。顔ぐらいでかいかこれにダメですよ、そんなの。昔はこれにかけすぎて、俺の母さんがソースの上に魚が泳いでるじゃん言われながら、それぐらいたくさんかけて、であんた腎臓病になるよって言われながら育ちましたが、今日は少なめに。美味しいんですか？合うんだ。ご飯が進む。言ってください。そこまで言う。美味しい。ご飯を。なんか大阪の味になる。いや、これ多分とんかつソースが。タチウオの味を美味しくいただくっていうのはやっぱり刺身と炙りかなと思うけど、かば焼きも美味しい。ああ、美味しそう。うなぎのタレ買ってき
きて、うん。それで最後仕上げるんだけ美味しかった。どね、美味しかったです。はい、じゃあそういうことで、8月お疲れ様でした。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。